では自己紹介お願いします。はい、21歳シンガーソングライターを、大阪を拠点として活動させていただいております、シンガーソングライターのしのと言います。本日はよろしくお願いします。よろしくお願いしま す, お願いします。ではしのさんの音楽のルーツをできるだけ昔に遡っていただいて詳しくお話しください。はい、僕は昔よく幼稚園の3歳から6歳ぐらいの間で、うん、おじいちゃんがよく、カラオケ付きの喫茶店に連れて行ってくれることがありまして、はい、そこでよく歌わせていただいてたのと、あとはお父さんの会社の忘年会だったりとかの後にカラオケに行ったりしてたんですけど、そこに無理くり連れて行かされて、みんなの前で歌わされたりとか、はい、昔はよくトイレとかお風呂とかで、まあ、僕はあんま覚えてないんですけど、はい、自分のオリジナル曲を作ってたみたいな、自分で作ってた曲を歌ってたみたいな風に言われてて、はいはいはい、で、まあ、歌ってたんですけど、僕はもうその音楽系じゃなくサッカーの方にめっちゃ興味が出てしまいまして、はい、で幼稚園の年長さん6歳ぐらいから高校3年生の夏くらいまで、うんうん、ずっとサッカーをやっておりまして、はいはい、それ以降あの大学受験の方に力を入れようと思いまして、うん、大学受験を試みます。なるほど、はい、ほいでその大学には受かりました、ちゃんと。ちなみにその高校生までっていうのは音楽は一切やってなく、はい、やってないですね。音楽とかは聞いてたんですか？音楽とかはなんかみんなでカラオケ行ったりしたりはしたんですけど、うん、その時の歌のお箱とかを作るために聞いてたりはしてましたね。じゃあ普段から好き好んで聞いてるっていうタイプではなかったって感じですか？そうですね、めちゃくちゃずっと聞いてたわけじゃなかったです、うんうんうん、曲に音楽に触れる機会は多かったんですけど、なんか、うん、でも自分からなんかそんなに CD を買ったりとかはあんまりなかったですね。なるほど、はい、で高校終わって大学受験して、大学受験をして、僕は大学1年生で軽音部に入ってみました、はいはい、なんでその時軽音部入ろうと思ったんですか？でもなんかサッカーをずっとやり続けてきて、うん、もういいなと思って。あ、そうなんですね。サッカーやりたいってならなかったんですね。なかなかならなかったですね。なんで音楽やったんその時？よくわかんないですね。憧れがあったと思うんですけど、はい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 、音楽で軽音部に入りまして、うん、で1年間くらいもう幽霊部員というか幽霊部員行かなかったんですか？行かなかったですね。あんまり行かなくって、まあ、なんですかね、なり合いが嫌いだったというか。じゃあ部活入んねえ。なんで部活入ってんなんか尖ってたんでしょうね、僕は。はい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 、そうですね、まあ、そういうこともありつつ、で、大学1年生の冬ぐらいから、やっぱり今みんなが悩んでいるようなコロナさんが出てきて、うん、はいはい、でコロナさんに苦しめられ始めていた時に、うん、なんか家の中ですることないな、どうしようと思って手に取ったのがギター、うん、あ、その時初めて。あ、でも高校3年生の音楽の授業の時に、うん、一応ギターは授業で受けてみたんですけど、はいはい、まあ、その時はまあ2週間ぐらいで終わっちゃって、うん、であとは全部サッカー勉強からの2年大学1年の冬にまたギターをちゃんと。そのギターやりたいってなったのは何がきっかけなんですか？なんか歌うのは好きなんですよね、うん、だから弾きながら歌いたいなと。誰かの SNS 見てたとか、なんか弾き語りの人見てたとか、そういう影響はなく？あんまりなかったですね。もうほんと不意に何かやりたい、やりたい、でギターを自分で買ったんですか？どういう経緯でギター手に入れたんですか？もう一番初めは安い3000くらいのギターでやってたんですけど、うん、はいはい、なんか気がつくとバイト代をギターに使っていたという、初めは3万円くらいの安いギターを買って、うん、そこから音が物足りないなと思って、うん、テイラーの14、5万くらいするギターを一括で買わせていただきました。それいつですか？去年の夏ぐらいですかね。で言うと大学何年ですか？大学2年生。2年生ですね、はい、2年生で3000円、3万円、15万円。
3000円、3万円、15万円、そうです。あ、3本もう買ってるってことですか。買ってます。なるほど、はい。まあ、ちょっと話戻るんですけど、はい、まあ、大学1年でギター始めて、そっからの活動ってどういう風な感じなんですかね。なんか TikTok とか配信系のアプリ、うん、他の配信系のアプリでなんかちょっとみんなに聞いてもらえたらいいなみたいな、はいはいはい、から始まって、でもなんかその歌を歌人の歌を歌ってるだけだったらなんか物足りないなと思って、うん、2年の夏くらいですかね、うん、に自分のオリジナル曲を作ろうって思って、はいはい、パッと、その、まあ、当時付き合ってた女の子に浮気されたんですけれどもそうだそれをそれを唐突な告白それを、歌詞にしたのが一番初めての歌で、これを曲にしたろうと思って、そうです、気持ちを曲にしてやろうと思って曲を作り始めて、はいはい、で、まあ年月が経っていきますと、うん、ギターを練習しつつ年月を経っていって、で大学3年生の夏から8月くらいから、その先輩の糸原淳也さんっていう方がいらっしゃるんですけど、糸原さんはポーツにも出ていただいてるんでね、そうですね、ぜひ皆さんご覧ください、はいはい、こちらに、はい、そうです、はい、その淳也さんから、なんかここのライブハウスでライブバーでライブしてみんかっていうふうに誘っていただいて、ちなみに糸原くんとの馴れ初めっていうのをちょっと聞いてもいいですか。部活が同じで、そもそも大学が同じなんですよ、ね、大学が同じなんですよ、うんうんうん、部活が同じで、もう憧れの先輩というか軽音部の先輩、はい、何年離れてるんですか。2年離れてますね。2年離れてるんです、はい、うんうん、めちゃくちゃ歌が上手くて、糸原くん上手いですよね、はい、軽音部でも結構有名なんですか、糸原くん。もうもちろん、もちろん有名で、ジュニアさんあの人柄じゃないですか、人柄がすごくいいじゃないですか、はいはいはい、だからもう、まあ、人から好かれるという、うん、後輩からも慕われるし、うん、先輩からも愛されるようなキャラなので、はいはい、で皆さんこちらの動画をぜひチェックしてみてください編集しんとわかんない編集しますお願いします、はい、で誘っていただいて、僕そのフルで作ってなかったんですよ、当時オリジナル曲を。あ、そうなんですね、はい、1番とかサビだけとかだったんですけど、ジュニアさんが、まあ、1ヶ月くらい1ヶ月半とかくらい前から前にライブの1ヶ月半くらい前になんかフルで曲作って持ってきないよ、 3,4 曲あったらいけるよみたいな言われて、うん、急いで作りましたね急いで作って、でライブ当日に、まあ、めちゃくちゃ拙い弾き語りでしたけれども、うんうん、4曲、3曲かな、3曲オリジナル曲と、うん、1曲カバー曲を歌って、うんうん、でそのライブは終わって、そこからすごくそのライブバーさんとは仲良くさせていただいて、はいはいはい、それがいつですか、初めてのライブが。8月の本当に半ば、2021年の、はい、8月の半ば、2021年の8月の半ば。じゃあデビューして結構ほやほやっすね。ほやほやですね。ねえ、なるほど。とりあえず毎日曲を考えて作って、うんうんうん、でいろんな情報を見て、うん、ドラマテレビからの情報を取り入れて、うん、もう毎日曲を作っているという現状でございます。あれですよね、今毎日配信みたいなされてて、毎日1曲オリジナル曲を TikTok に載せてるみたいな。そうですね、 TikTok とインスタで。それってもちろん毎日なんで、その日にできるってことですよね、1曲。その日にできたもあるし、もともと作ってたやつも何曲か、十何曲あるんで、はいはいはい、それのサビだけも投稿したりとか。へ、難しい日はそうやってもともとできてるサビだけのとかをポンと投稿したりとか。作詞作曲得意なんですね。いやでもすぐパッてできるんやったら多分得意な方やと思うんですけど、はい、でもそのギター持ったのが大学1年でしょ、はい、もともとそんな音楽聴いてないんでしょ、はい、ようオリジナル曲作れますね、パッて。そうっすね結構悩む人って多いですけど、オリジナル曲作るとき、はい、すごいっすね。
なんかもう毎日考えてるんでなるほど他のことを全部そっちのけで考えてるから、うんうん、まあダメなんですけどはいはい、はい、それだからこそなんかできてるものっていうのがあると思うんですよね。なるほど、はい、まあ現在はライブバーでライブ活動しながら SNS にオリジナル曲を投稿していくっていうのが活動内容ですかね。そうですね、はい、ちなみに最近作った曲ってどういう曲あるんですか、はい、恋愛ソングが多いですか、それともなんか癖強い 歌とか作るんですか。癖強い歌も作りますし、うん、3パターンありまして作る曲が、はい、もう恋愛系の曲、うん、そのもう癖の強いドス黒いブラックシノ君の曲、はいはい、ともう一つはなんかもうふわふわした曲、ふわふわした曲というかなんかなんていうんですかね、シティポップ系というかちょっとチル系、はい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 、聞いてて気持ちいいみたいな感じ、ね、そうですね。あーなるほどね、サビがサビじゃないようなうんなんか一定の感じの曲みたいな。なるほど、3パターンですね今。3パターン、まあ3パターンあればね結構いろいろ作れそうな気しますけど。そうですね。でちなみに今 SNS は何されてるんですか。ツイッター、インスタグラム、TikTok ですかね今。YouTube は？あ、YouTube もやってるんですけど、はい、本当に自分全然編集とか。あんま投稿してない。あんま投稿してないです、ね。どれが一番今活動してるんですか、その中やったら。TikTok とインスタグラムが。インスタ。はい。じゃあその SNS のリンクを概要欄と、まあ、コメント欄貼ったらたまにあの消されることあるんですよね YouTube 側から、はいはい、なので概要欄見てもらったらその TikTok とインスタのリンク貼ってるんでぜひね覗いてみてください。お願いします、これがしのさんの音楽のルーツでした。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。